今まであるような技術で前髪をつけてたら、はい、テレビで映ったら見えてしまうと、はい、それを見えないようにデザインしてほしいっていうので、その時に考えたんですね。ちなみに言ったら25分ぐらいで、はい、今もこの本数で4万ぐらいやってました。おー、なので美容師さんのもう本当に救済できる技術なんですよ。そうですね、これははしゃいでますね。よろしくお願いします。あらいい、あらいい、どんだけいた後付き合ってんだよ。お父さん、ただいま。はい、ということで小吉さん、はい、こんにちは。いよいよ番組の収録ですね。ですね。はい、驚くあなたの顔が見たい。見たい。いやー、モデル探しましたね。めっちゃ探しました。探しましたね。あの3ヶ月以上。で、僕もあの知り合いに聞いて、はい、いや、そう、返信したい人。これやっぱなかなかやっぱ恥ずかしいっていう方が多くて、なかなか難航しましたね。そうですね。で、やってもらうのはいいんだけど、はい、それをこう番組でやるのはちょっとっていうので結構難航して、はい、最高のモデルが見つかりましたね。でも見つかっちゃいましたね。一番薄毛で困ってるのは私です。はい、ということで今回はアフィロの、小吉さんにですね、はい、私が変身して大切な人のくさっさになって驚く顔を見に行きます。ということで技術も見ていただいたり、あの、はい、小吉さんのですね、はい、いろんな話を聞きながら、はい、やっていきたいと思いますので、はい、どうぞよろしくお願いします。お願いします。じゃあまず、はい、どう今日は どんな風なデザインに、こんだけインスタで、はい、あの板はパープルを押してるのに、どこのパープル入ってないじゃんっていうのが確かに今日来た時に思ったんで、ガッツンと板場からぶち込んでやろうって思います。それ、なるほど、篠田景樹さんみたいな、大丈夫ですか？大丈夫です。大丈夫です。おしゃれな感じに、みんなおしゃれ、もう本当にみんなに愛される、いつも愛される板場さんがさらに愛される。おお。娘にもさらに愛される。これね、娘に会いに行くわけですよ、これ変身してですね。それはちょっとめっちゃ楽しみですね。はい、はい、ではぜひよろしくお願いします。お願いします。はい、いろんな話を伺いながらやっていきます。はい、はい、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。入れる場所とかもあれなんですね。もう、はい、パッと見た目で決まっていくわけなんですね。もう秒でスパッと決めちゃいます。小吉さん、まあ、ちょっとこうシールエクステとエクステと、はい、まあ、これ男女問わずに、はい、まあ、エクステとあと、はい、まあ、髪質改善等の、はい、かなり特化した技術、はい、そして、まあ、あの有名な方も、はい、あの一般の方も含めて結構いろんなところから、はい、日本全国から、ね、はい、来られますよね。かなり特殊な技術じゃないですか。これは なかったんですよ。僕は昔、めちゃイケっていう番組があって、あ、ありましたね、よく見ました。そう、それにこう重森さとみちゃんって、はいはいはい、お子さんが出てらっしゃって、はい、重森さんがその時ヘアメイクさせていただいたんですけど、もう元々通常のヘアメイク重森さんをさしてらっしゃったんですか。そうです。で、そのテレビの収録の前の日かなんかに、はい、こうカンドラかなんかでシースルーバンドを切りすぎて、はいはい、で、前髪がもうペラペラになっていて、それを次の日の撮影までに間に合うように直してほしいって言って、で来られて、はい、で、前髪だったんでフルテンションつけようと思って、はいはい、ついにこう、あの今まであるような技術で前髪をつけてたら、はい、まあ、テレビで映ったら見えてしまうと、はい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 、それを見えないようにデザインしてほしいっていうので、はい、その時に考えたんです。それまでに研究してた技術とかじゃなくて、全くないですね。でそこからこうなんかドイツに、はいはいはい、その当時こうエクステンションで一番シェアを取ってる、はい、大きな本社会社みたいなのがあって、はいはいはい、そこになんか前髪につけるいい方法ないかみたいなの聞いたんですよ。はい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 、ないって言われて、
もう そもそもあの伸ばすためであって、はい、前髪用には作ってねえよっていう話ですよね。付け方ねえよって話ですよね。シール見えるんですけどって言ったら、はい、そら見えるよみたいな。そら見えるすごいですよ。もう早ないですか。これもなんかほらなんかたまにテレビでいそうな人ぐらい見てますよ。早いっすね。今でも冗談で言いましたけど、これはそうですね、もう5万人ぐらいやってるんで。はい、これ何センチ幅なんですか。 これは 2.5mm。 日本人の頭ってこう四角ですけど、四角いボックスでこの半面だけが球体になってて、はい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 、そこに挟むエクステンションとか、はい、通常のエクステとか、はい、あと編み込みとか入れると絶対ボコボコなんですよ。で大体 3mm3mm ぐらいずれてるんで、はい、3mm 以内の位置につければ馴染むっていう。どのぐらいで大体もう体現化できたんですか。体現化ですか。はい、大体これで体現化僕してなかったんですよ。もともと全くしてなくて、はい、体現を。あ、そうなんですか。で、発信もしてなくて、ただ茂木さんが、はい、あの SNS で上げてくれてたんですよ。あ、そういうことなんですね。そうなんです。それでこう私もやりたいとかバズってて、で毎日毎日、はい、もうなんかその予約ばっかりみたいな。あ、なんで、あ、もうこれはあの神様が、夢の神様が僕に与えてくれた人生なんで。役割っていうか使命ってことですよね。そうです。これはね、ミッションで、ミッションですよね、はい、うん、これを技術をこうお店で活用してお客さんに喜ばれたり。そうです ね、あの困ってる方、しかも、ね、今小石さん、ね、はい、こう講師として教えたり、はい、ね、あの認定差し上げたりしてるじゃないですか、はい、そういう人を増やしていくミッションってことですよね。そうです。やめたいと思ったこととかないですか。全くないですよ。あ、ないですか。そうです。美容師本当に僕なんか裏のあだ名が、はい、ターミネーター感情にある今こんなに感情あるのに。そうなんです。神宮の花火大会とかみんな、はい、花火行こうって言って花火にこうわちゃって出ていくんで、一、はい、人サロンに残って練習するみたいな。おストイックで合理的やったんでしょうね。すごい。あ、それはすごいあると思います、ね、一番下の末端の意見なんて絶対聞いてもらえないだろうなと思ったんで。うん、だったらなんか上に近しいところまで。その当時一番トップで売り上げたのが350万円だったんで、350から500ぐらい売り上げたら店長とか役職ついてちゃんと話ができるようになるって思ってたら、一番最初にさっさとスタイリストになって、その数字を達成してから変えようと思うところを言おうみたいな。なるほど。そうやってこう喋りながらですよ。これこれ見てください。もう今板場さんになってってますね。25分ぐらいですよ今。あ、そうなんですか。はい。でもこれちなみに言ったら25分ぐらいで、はいはい、今もこの本数で、はい、あの3万から4万ぐらいやってます。おお。なので美容師さんのもう本当に救済できる技術なんですよ。そうですね。女性で例えばもうそのママ美容さんとかなって、時間がこう長時間働けませんとか、シャンプー腰痛いですっていう人とかも、一日1人2人お客さんやればね、本当になんか普通の丸1日今まで働いたよりは売り上げることができるし、そういう美容師救済的なこともあって、生産性ですよね。本当にど生産性高いメニューですね。そうですね。宿毛言うと宿毛矯正級の金額をいただくメニューですよね。そうです。それは30分から1時間ぐらいでもらえるっていうことですよね。韓国とか中国はもう一番最初にエクステンション勉強するみんな。ああ、でもなんかそういうイメージあります。今はもうみんなそうですね。なぜなんでしょうね、あの小林さん、あの、はい、それで言うと、はい、まあ、日本でも間違いなくエクステブームが10年前ぐらいにあったじゃないですか、はい、あのまあ、伸ばす方がエクステかもしれないですけども、はい、でもなんか柔軟でポーンとか一気にガーッとやる、はい、あのね、大阪で言うと雨村付近、はいはい、あのめっちゃ多かったんですけど、はい、なぜでも韓国とか中国では定着して日本に定着してるんでしょうね。今はね、めちゃくちゃ、一歩が、はい、その今の中国、はい、韓国が10年前の日本だった、はい、アメリカのものを10年前ぐらいに持ってきたのが日本だった、うん、ああ、それよく言いますよね。で10年前の日本、そのもう近代合理主義で経済がぐわって発展してる時に、なんかもう合理性だけを追い求めてるのが今の中国、韓国なんですよね。
なるほど。なので合理的に考えたらエクステンションがいいよっていう脳みそになりやすいですよね。でも日本人はそこを取り抜けてるんで、やっぱりこうなんかこう平和だし幸せなんで、根本的に Z 世代とか下の子たちも。なのでやりたいことやるじゃないですか、はいはい、それはやっぱりダブルカラーとかデザイン系に行くんですよ。デザインとかこうちょっとアート的な部分に、だからこういうなんかこう圧倒的なデザインのエクステンションとかを考えてこなかった僕らの責任でもあるんですよ。なるほど。だから今こういうふうにちょっとこうアーティスティックなテイストも入れるっていう。そうすると多分もう一回こうエクステンションブームがアメリカは今来てるんですよ。あ、そうなんですね。美容室行くと電話かけた時になんかエクステですかヘアケアですかみたいな、どっちですかみたいな。なんか昔はカットする人とカラーリストみたいな、はい、カラーしますかカットしますかって言ったんですけど、今はその髪の毛やりますかエクステンションつけますかみたいな。なのでもう一回多分10年ぐらいかけてここからエクステンションっていうのは日本でもタイムマシン的に来るんで、やるんだったらさっさとやっといた方がいいって感じです。なるほど。小林さんって何歳以上はやることが多いんですか。僕は今セーブして15とかですか。そんなやるんですか。15はやるんですよ。15くらい、15から20ぐらい。1日ですよ。もともと30とか40だったから。行かれてますね。ターミネーターなんで。いや、じゃないとね。いや、そりゃそうですよ。僕ちょっと初めてお店をお伺いしたじゃないですか。はい。いや、この立地でこの高さで、ね、広さで。家賃払うために働いてるからでここはもう家賃高いぞって僕思いましたもん。そのガイドに教え出したきっかけとかあるんですか。ガイドはそれこそあの DM が来たんですよ。教えてください、一緒ですもん全部。やなんかこれしてください、お客様もなんか前髪のエクステンションつけてくださいがきっかけです。なるほど。でセミナーもその前髪のエクステンションがこうバズった時になんかこの技術を教えてくださいっていう、教えてくださいって言われたんで、どうせやるんだったらもう徹底的にやりたいんで、ちなみに、はい、どのぐらいで覚えれるもんなんですか。これでも僕の今のセミナーとかもキックオフで、はいはい、5時間を1日でガンって最初にやるんですよ、はい、僕が出張させていただいて、はい、こう行って帰ってきてとかすると相手がなくて忘れてしまうので、もう行って5時間帰ってもその間はもうご飯もランチと休憩もなしで朝からもう一気に5時間勉強して、僕がこういう動画とかをご拝聴いただいた人が、はい、2点だけちょっと分からないですっていう人たちがオファーくださるので、はい、モデルさん準備していただいて、で最初の数回だけ見学させていただいて、あとはもうずっと横で見せてつけていただいて、それをこうですこうですこうですっていうのを1日で全部補正するっていう。はあ。でそこで1回キックオフセミナーやって、はい、その後あの集客のサポートとかするんですよ。集客もですか。うちの材料を仕入れてくださってるお客様に関しては、うんうん、僕のインスタグラムにメンションつけて投稿してくれればメンション返ししたり、ここでもできるようになりましたよっていう。なるほど。うちにもともと全国から来てくれるんで、じゃあここになんか福岡ないんですか大阪ないんですかって言われることだったんで、じゃあ大阪だったらここでできますよ、福岡だったらここでできますよっていうのをお伝えしたり、そしたらお客様はそこに自動的に流れるんです。なるほど。でエクステンションはもうあのこれ用に開発してるんで全部。それで今に。そういう感じです。いやーよくわかりました。すごいこうつけていただきながらすごくいろんな大事な話を、ね、聞かせていただいて、いやでもいいですよね。だって美容師さん救われますよ。それで、ね、30分でこのぐらいで3万円いただく技術ですもんね。そうですね。ねおいこれで大体全部ついたぐらいですか。そうですね。おあのこの後、小林さんと一緒に、はい、私 の, あの関東方面で、はい、お知り合いの
はい、サロン様と の, あの、はい、実は初めての懇親会に、はい、行きまして、いきなり昨日とか今日とか、はい、今週先週とか会ってた人が、はい、どうも見た場の 様子がおかしいぞと、はい、いうのをこう見ていただいて、その顔をこう拝見したり、おーすごっ、髪の毛あったな昔あったわ、いつの頃からでしょうね、前髪を作れなくなったのは一体かれこれ、あった、うわあったわ、小学校の頃とかあったな、中学の時もありましたよ、うわ髪がやることが不思議、うわすごいっすね、なんかふっと触れる髪の髪質いいっすねこれ髪、そうなんですよ、ね、はい、髪質も結構、髪質いいっすよね、これこれあの、すごいいい、そうなんです、これも結構なんかこだわってて、はい、世界で美容室がある、はい、ない国って結構あるんですよ、はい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 、やっぱその世界的に貧困層たくさんあるんで、そういうところにプロフラスペースのそういう美容所みたいなのを作って、はい、ボランティアですよ、ボランティアで髪を切ってあげる、でその髪を買ってあげるんですよ、あ子供たちのこう長く伸びた髪をバツンと切ってそれを買ってあげると、その地域の貧困層の人たちは1年間ぐらいこうご飯を食べる、なるほど、そうご飯を食べるので、そのご飯を支援する、なるほど、あれなんですね、そういう美容を通じたことで福祉というか、そうですね、貢献する、貢献の段階に行かれるわけですね、そうです、日本人は今日前髪作ることはないと思ってました、一生の思い出に残る一回の仕事をしたいと、いや、いいですね、うん、板場さんからね、これ僕メガネかけていいですか、これもちろんです、はい、目めっちゃ悪いんで今全く見えないんです、全く見えないんですか、全く見えない、めちゃめちゃはしゃいでますよ、はしゃいでますねこれははしゃいでますね、これ板ははしゃいでますよ、これ最初の、はい、最初のカウンセリングでは、はい、ここだけでもなんかここをつけてるうちに、はい、なんかこう美容師さんもだけど、ちょっとなんかあの娘さんをなんか喜ばしたいなって、うんありがとうございます。ちょっとあの帰りの新幹線だけ。そうですね。あの人多分ちょっとあの結構愉快な人だろうなっていう感じに。なんかこうあの振りがあのプレカウンセリングの時にあの下田会議って言ったらそっちに行った方がいいのかなっていう。そうですね。僕が言ったオーダー通りですね。いやありがとうございます。いやいい話も聞かせていただきながらしっかり驚いてもらえそうな仕上がりになってますんで。これはとりあえず今から行きますよ、2人で。これね、はい、これは行きますよ、これでもちょっとおしゃれなんですよ、ここをこうちょっと真ん中にして、これインナークローンでこういうゾーンカラーもできるっていう、内側は黒にして、で表面はピンクでカウチュートロースウェイで遊べるっていう、いいですね、ちょっとなんかやりすぎだろうっていう顔、いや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 、だって今日この番組のテーマはふさふさで、はい、あなたの驚く顔が見たいですから、ほら、ね、こういう人いるでしょ、エンターテイメント、はい、これなんかもうちょっと芸能人っぽくないですか、自分で言う芸能人っぽいっす、ねね、はい、絶対普通の仕事してる人ではない、そうね、 OK、 ありがとうございます、ありがとうございます、気づいてない、お疲れ様です、お疲れ様です、田村と申します、小吉と申します、よろしくお願いいたします、勘が鋭い、いや気づく人は気づくんですね、気づく人は気づく、人は気づくんですね、一瞬気づかないありがとうございます、
よろしくお願いします。奥村さんがドン引きしてる、ドン引き、ドン引きっていう言葉がぴったりの。いや、全然。お疲れ様です。お疲れ様です。すいません、お疲れ様です。すいません、お疲れ様です。二人はこれで座ってね。あ、わかんなかった。すごいですね、それ。こんなのあるんですか。エクステイクステイクかぶってるって今言い方で言おうとしましたよね。すいません、遅くなりました。すいません、失礼します。あれ、板場さんはいらっしゃいました。あれ、とりあえず一旦座っていただいて。あ、いいですか。はい、座ります。あらゆり、あらゆり、どんだけいた後付き合ったんだよ。全然わからんかった。最初わかんなかった。この空気を作れって言うなんで、皆さん本当にめちゃくちゃ優しい方だよ。付き合い長いでしょ。ただいま。